35度アベンジャー雷撃機40機突っ込んでくる。対空戦闘用意よし。主要三式団砲撃始め。その目標を精密に測定しろ。はい。左170度方向、距離300。左舷前部と中部に2発飛来。後部復興火薬庫付近火災。消火影。
そうじゃ。弾をくれ。弾をくれ。弾をくれ。はい。おい荒木、しっかりせえ。おいおい荒木、おいおい荒木、神谷、おい4番機銃使えるか。使えます。80の広角の銃だ。右70度、広角70度。右70度。仲良しやるよ。神尾、お前が撃て。俺が弾を込める。はい。しっかりしろ。しっかりしろ。長官、もうこの辺りでよろしいかと思います。艦長に総員待機を加盟するよう伝えてくれ。はい。電信室に連絡。駆逐艦に乗員の救助を命ぜよ。電信室応答ありません。伝令行きます。艦長、中排水装置全損。
復元不動。うまかった。総員上甲板いかんよーい。総員隊が総員速やかに船を離れよう。残念だった。みんなご苦労だった。総員退去の命令が出た。早く船を降りろ。まだ次は小焼けせが多いんだ。戦いは終わった。俺の命だ。お前に預ける。ナイスゴー。亀を早く船を降りろ。嫌だ。私も一緒に。生きろと言ってるのがわからんのか。嫌だ。私も一緒に。立て。ナイスゴー。